歯ブラシが白く乾いて、あの人が訪ねてこない、子供を叱りつけるママになったような、不思議な気持ちであの人を愛したけど、全て分かっているとうぬぼれていただけで、何も知らなかったあの人の心の中、コップを回してカラカラ音を立てる朝、長すぎた愛の年月、過ぎ去ればほんの瞬き、手紙を出してみたり待ち伏せしてみたり、言わなくていいこと口をついて出てゆく、どうにもならないって、辛い悔しい悲しい、拾った分だけ失うものがあるのね、今は静かな幸せ願う私なの、あの人いつまでも不良少年みたいに、きっとどこかで女の子困らせてる、ようやく私にも新しい人ができ、あの人の歯ブラシくずかごへ捨てられそう、鍵をかけたら靴音響かせ出かけるわ。